一緒にね参加させてもらったんですけどね、8時から8時開始で何時までだったかちょっとよくわかんないんですけど、お昼ぐらいまでなんですかねやってるんだけど、何しろ誕生会、普段の誕生会とは違うんで、そのどっか歩きながらね、その辺りを歩きながら鳥探して歩くっていう感じではなくて、その展望テラスっていうところでじっとその鷹が来るの待ってる感じなんでね、何時に来てもいいし、その何時に帰っても別に構いませんよっていう感じの、誕生会っていうのでもない調査ということでやってるんですけど、何時に来てもいいし何時に帰ってもいいってことだったんで、こっからうちから埼玉市ですけど、そっからだとちょっと距離があるんで8時に間に合わせようと思ったらね、結構な時間に出なきゃいけないんだけど、8時間に合わせなくてもいいや、別に大丈夫って書いてあるから、じゃあ何時に行くんですか、5時半ぐらいからってやけにやる気でさ、もうさ5時半ちょっと過ぎたのかな、結局は出るの6時前だったと思うんですけど、それでもね、何も6時前に起きていかなくてもいいのかなって、8時つかなくてもいいって言ってんだよ、そこまでしなくてもいいのかなと思うんだけど、まあ5時半なり6時ぐらいにうち飛び出てさ、朝ごはん食べてないじゃないですか、その時間に出るとら。で事前に調べといて、朝ごはんどこで食べようって、高坂サービスエリアっていう途中であるから、そこのサービスエリアに寄ってなんか食べてこよう、食べていこうっつってさ、で高坂行って、結局ねレストランまだその時点で7時前ぐらいかな、レストラン開いてなかったから7時前ぐらいだと思うんですけど、あのレストラン開いてないんだけど、まあまあそばとかねカレーとか食べれるんで食べればいいやって言ってさ、結局ね奥さんはソーキそばかな頼んで、まあ、それも美味しかったですけど、俺は確かね東松山味噌カツみたいのがメニューにあったんじゃないのかな、味噌カツみたいなとあってさ、でそれにしようと思ってチラッと見たら隣にドーンってなんかねヤングマンカレーみたいなさなんだかどうしたかいい感じの名前のカレーがあって、まあ要は盛りがいいから大盛りだからその若い人が食べんだろうみたいなことでヤングマンカレーらしいんだけどさ、カレーがあってそのカツカレーで、ナポリタンみたいなの乗っててなんか乗っててみたいな、ちょっとトルコライスみたいだねなんて言ってましたけど、いろいろ乗ってるボーンって盛りのいいさカレーがあってさ、安くもないの1300円くらいするじゃないかな、一食安くもないんですけど、まあ食べようヤングは響きがいいから食べるっつってさ、朝の7時前だよそれが、7時前からさ、こんなカレー上にカツは乗ったら ナポリタン乗って脂っこいこんなカレーを朝からバーン食ってさ、美味しかったですけどね、行ってで、まあ行くんですけど、8時過ぎぐらいにその展望テラスっていうところに山道くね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 登ってて着くんですけどね、8時過ぎに着いてね10時ぐらいに帰ってきちゃう。なんで10時で8、そんなとこさ、5時半から出ると、5時に起きて5時半に出発してさ、それでさ、8時過ぎについて10時に帰ることはねえだろうと、なんで10時に帰ったかっていうと、昼飯何食うって話を前の前にしてんだけど、昼飯結局探したらさ、奥さんがさ、寄居町の駅前にいい蕎麦屋あんだよね。
あれ食おうぜって話で、おくおくおな。だから11時開店だから、だいたい10時くらいに上がってこないと朝一行けない。まあ人気店だからあんまりゆっくりしてるとね、いっぱいになってからでも面倒だから待って食べるのも嫌だし、11時間に合わせようと思ったら10時に切り上げないといけないねみたいなことになって、8時過ぎついて10時にもう早々に切り上げて、そう何しに行ったんだかよく分かんないんだよ。うちは食いしん坊だから昼飯のことも十分考慮して行動するからさ、10時早々に引き返して、もう10時のちょうど差し歯がさ出始めた頃でさ、みんなワーワー言って、あっちにもいるねこっちにもいるねなんつって盛り上がってるじゃんちゃんいたなつってさ、もう先に言います。何時に知ったんだ本当分かんないぐらいの感じで言ってね、でまあそば食えりゃいいやつ言ったらさ、そば言ったらまあ俺もパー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 喋る、そこのおばさんがさ、奥さんってわけでもなさそうなんだ、おかみさんっていうんでもなさそうなんだけど、そこのおばさんがやけに元気でさ、お前に言われたからやと思うかもしれないけど、相当おばさんのパワーがまあすごい勢いでさ、まくし立てるようにさ、お前に言われたからやと思うかもしれないけど、俺普段こんな喋り方してて、ここだけだからこれバーッと喋るんで、普段全然無口な男なんですけど、そのおばさんすげえ勢いで、どのぐらいの勢いでどのぐらいのこう押しの強さがあるかっていうと、大体もし仮に寄居町もう一回中の降り電車からかってそこの駅降りたんですね、で昼飯じゃちょっと腹減ったらなんか昼飯食おうと思った時に、俺一人だったらそのそばやで、もう寄れないと思うぐらいすごい美味しいんだよ、そばがすごい美味しいんだけど、あのおばさんいるかなと思ったらちょっともう一人じゃいけないぐらい、だから二人だったらあそこのそばうまいんだよっつってさ、あそこちょっと行こうぜっつって絶対行くと思うんだけど、一人だったらちょっといけないっていう感じのおばさん、すごい勢いのあるおばさんだった、元気な感じの人でしたけど、で行って、まあ、そば頼んでさ、結局ね、そばがね5種類その時期であったのかな、その時期って今の時期でね5種類そばあってさ、で最初嫁がもう食いしん坊だもんの5食って言うんで、俺はヤングマンカレー食ってるもんだからそんな食えねえから俺3食でいいよっつって、嫁がもう私5食食うから5食って、おばさんはさ5食も食えないけど、そんな量じゃねえから、いっぱいあるからいっぱい持ってくるからさ、その5食食えないから、で3食でも5食分けて5食分分けて出してあげるから3食3食じゃないっつって、3食でね、でもまあ色分けてもらってさ、結局5種類のお蕎麦出してもらって、それぞれ抹茶そばとかケシの実がこねてあるみたいのと、まあそのなんだ蕎麦粉のすり方でまたちょっと違うんだみたいな、白っぽいのからそこ茶色っぽいのから、俺はなんだろうな、あれ素人なのかな、白っぽい真っ白な一番、まあ大吟醸みたいな言い方してたけど、白い蕎麦が一番美味しかったような印象でしたけど、上品な味がするんですけど、もっとざっくりしたすりの、多分そば粉のすり方の粗いとその、黒っぽいっていうかね、茶色っぽい感じのそばになるんだけど、多分通だったらこっちが麺で、そばの味ってのはこういうもんなんだからっていう人もね、俺素人なんですかね、白っぽいそばの方が、白い大吟醸のそばの方がね、なんか今はっていうかね、その時は美味しく感じましたが、まあ、いずれにするととっても美味しい蕎麦屋さんだったんで、ぜひね、料理長あんまり行くこともないかもしれません、行った際にお蕎麦、かずさやさん、お蕎麦屋さんの名前がかずさやさん、はい、かずさやさん、とっても美味しかったんで、ぜひ行ってみてください。